元気に楽しくレッツお絵かき。皆さん新年明けましておめでとうございます。今年もニノのお絵かきチャンネルをよろしくお願いします。というわけで今年の干支が辰年ということで、ドラゴンボールよりシェンロンを描いていきたいと思います。また今回から少し書く順番と撮影機材をですね変更しまして、まだ慣れてないせいか少し見にくい箇所が何度かあると思いますけど、ぜひ最後まで見ていただけるとめちゃくちゃ嬉しいです。そしてその書く順番はというのが、この下書きを書いてペン入れせずにいきなり色塗りをしていくというやり方。ペン入れをして色塗りをすると、どうしてもペン入れした視線が薄くなって最後に再びペン入れをし直すという二度手間となるわけで、イラストにかかる時間も長くなり、いろいろ悩んだ結果、今回主線を最後に入れてみるというやり方にチャレンジしてみました。ただ下絵を消す時に使った練り消しが主線をだいぶ消しすぎてしまったために、どこを塗ったらいいかちょっと分かりにくくなってしまって、試行錯誤しながら塗ってます。またもう一つの問題点がこのカメラワーク。自分が描いている場所を確認しながら描けると思ってましたが、意外に難しく、そして拙者にしすぎて余計見にくくなってしまいました。さて、いろいろと問題点もある今回のイラストですが、シェンロンのイラストということでですね、どんな願いも一つだけ叶えてくれるシェンロン。皆さんはどんな願いを叶えてほしいですか？私はもちろん素敵な彼いや、これはやっぱり願いは叶えてもらうんじゃなくて、自分で叶えないとダメなんだよね。と叶えてほしい願いは山ほどありますが、皆さんよかったらどんな願い事を叶えてほしいかコメント欄に書いておくと、もしかしたらシェンロンが願いを叶えてくれるかもしれないですよ。はい、では最後に仕上げのペン入れです。実は最後にペン入れをするということは、インクの乾燥時間を気にしなくてもいいということに気がつきまして、だいたいいつもね1日ぐらいはペン入れしたら乾燥させるんですけど、そういうこともせずに一発 OK ということ。これはイラストを完成させる時間が大幅に短縮できるということで、これは大きなメリットですよね。またこうしてみると、最後にペン入れすると紙からシェンロンが浮き上がってくるというか、イラストに命が吹き込まれていくというか、動画を見ててドキドキワクワクしてくるのは気のせいでしょうか。とかなんとか話しているうちにだいぶ完成してきましたね。最後にサインを入れて、はい、完成しました。というわけで今年最初のイラストはドラゴンボールよりシェンロンでした。皆さんいかがでしたでしょうか？新しい機材での撮影方法はちょっとまだまだ勉強不足ですが、最後にペン入れをするやり方は意外にもメリットだらけなんで、これからはそういうやり方で描いていこうと思います。勉強不足？今年は可愛く見せる女性の仕草の一つや二つマスターしないといけないな。ニノさんおかしくなったん？と心配されそうだけど、それでは今回も最後までご視聴していただきありがとうございました。次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。お餅食べ過ぎたらあかんでー。